が軟活だったらやっぱり大空翼はすごいぜ。でも松山だってよくやったぜ。あのちょっと待っててもらえませんか。翼くん痛いの？とっくに麻酔は切れているはずだ。痛くないはずがないのに翼はチームに心配をかけまいとして耐えてるのか。翼、翼。どうしたんだみんな。俺たち勝ったんじゃないか。もっと嬉しそうな顔してくれよ。明日は待ちに待った東方との決勝戦だぜ。元気出していこうよ。俺は大丈夫だからさ。そうだよな、翼がこれくらいの怪我で参るわけないもんな。みんな心配しすぎだよなあ翼。石崎君の言う通りさ。翼君、あなたって人は。先生、車が来ました。よし、ともかく治療はわしの病院についてからじゃ。私は翼と病院に行ってくる。中澤、あとは頼んだぞ。はい。姉子も翼について病院に行きたいんじゃないの？バカ！いや、すぐ帰ってこいよ。翼先輩、必要なものがあったら宿舎に電話してください。私がすぐに持っていきますから。ありがとうみんな。それじゃあ運転手さんお願いします。翼くん、本当に戻ってきてよ。どうした？今まで痛みを我慢していたんだ。もういい、好きなだけ声を出しなさい。翼、明日こそお前と俺は決着をつけるぜ。の決勝、監督は日向さんをどうするつもりなんだ。まさかこのままキャプテンを外したままで行くのか。俺は明日必ず翼と勝負する。その前にあんたと決着をつけてやるぜ。猛虎の挑戦状。おい、サッカー部の連中が帰ってきたぞ。よし、迎えに行こう。全国大会決勝進出、おめでとう。今度こそ南葛を倒してくれよ。北爪監督、ご苦労様。明日もこの調子で頼みますよ。決勝には全校を挙げていくつもりだからね。はい、校長、ありがとうございます。見せてもらいました、今日の試合。日向君なしであれだけ戦えるとは。東方も北爪監督のもと、いよいよ本物の実力をつけてきたようですね。選手たちは本来の実力を持っていますからね。サッカーの名門として名が通っているこの東方学園、高校と大学は全国制覇の経験がありますが、中学だけはまだでしたからね。でもこれで文字通り全国制覇の夢が叶いますよ。頼みますよ監督。まだまだ油断はできません。こんなこと言っちゃ悪いが、南葛のエース大空君は相当ひどい怪我を負っているようじゃないですか。はっきり言ってこれはこっちのチャンスですよ。そう、実力をつけてきた今の東方に、ここまで温存してきた日向君が加われば、今度こそ間違いなく南葛を倒せますわ。そう、そういうことですな。残念ですが、私は明日の決勝も日向を使う気はありません。え？みんな、すぐグラウンドに出ろ。明日に備えて軽く仕上げの練習だ。わしが行くまで
キャプテン若島津、お前が指揮を取っておけ。いいな。北爪さん、私は監督室で南葛の資料に目を通したいので失礼させていただきます。北爪君、レントゲン検査をしますから先生はロビーで待っていてください。はい、よろしくお願いします。これは監督が言ったろう。今の俺はキャプテンじゃない。今このチームのキャプテンはお前だ。そんな、キャプテンだとかなんだとかそんな肩書きはもういらねえ。その代わり俺は出る。どんなことをしても明日の決勝には必ず出る。小次郎、今のお前はまるで牙の抜け落ちた檻の中の虎じゃ。キラ監督に指摘され、俺は自分の甘さに気がついた。小次郎、お前は東方に行って優しくなりすぎたんじゃ。立て小次郎、立つんじゃ。わしの知っている小次郎はこんなことで弱音を吐くやつじゃないぞ。くそ、小次郎、小次郎。よし、今日はもういい。宿舎に帰って休め。ボールはどこだ。小次郎、沖縄で俺は吉良監督にサッカーは格闘技であること、そしていつどんな時でも闘争心を忘れてはならないこと、そいつを骨の髄まで叩き込まれた。今一度俺を鍛え直してくれたキラ監督に応えるためにも、俺は必ず明日の決勝戦には出るんだ。そして沖縄の荒海で身につけたこのキャプテン。タイガーショットで今度こそ必ず翼を、南葛を倒すんだ。北爪さん、あなた宛に手紙が届いていました。ありがとうございます。私はスカウト部長として日向小次郎を東方に引き抜いたこと間違っていたとは思っていませんわ。この人もきっと同じことを思っているでしょう。おお、この度はお願いがあって筆を取った次第です。北爪監督、どうか日向小次郎を決勝戦に使ってやってください。キャプテンとして大事な時期にチームを無断で離れた責任は確かに大きいのでしょう。しかし今度だけはわしに免じて許してもらえるものでしょうか。キャプテンでありながらチームワークを乱したのは確かかもしれません。しかしそれでもチームに戻ればまだまだそのチームを引っ張っていく力があります。
それだけの人間的魅力が小次郎にはあるとわしは信じています。どうか今度は若さゆえサッカーに対する情熱ゆえの行動と思い許してもらえるものでしょうか。情熱か。しかし本当にすごい試合だったよな今日の試合。やだ石崎先輩、ひと事みたいなこと言って。でもこうしてると昼間のことがなんだか嘘みたいに思えたりすることあるんだよな。うん、俺も泣いても笑っても明日が決勝戦だなんてね。はあ、翼と一緒に戦った3年間あっという間だったような気がするな。思い出すな、いろいろ。やだ先輩たち、あたし開けちゃうじゃない。どうして。だってあたしまだ翼先輩と1年も一緒じゃないのに。結局翼かよ。明日は俺たち3年生にとっては最後の公式戦だ。夢だった全国制覇 V3 があと一つで現実になるんだな。はあ、でも最後の試合くらい翼に完璧な体調で臨ましてやりたかったよな。うん、ここまで来たら翼の分も俺たちで頑張って、とにかく悔いのない試合をするしかないよ。ああ、俺たちの持ってる全ての力を明日出し切ろうぜ。ああ翼先輩はもちろんだけど、石崎さん、先輩たち、みんな本当に素敵。はい、みんな明日のユニフォームよ。あ、いや、ご苦労ご苦労。あ、綺麗になってるな、気が利くぜ。何言ってんのよ、汚くて汗臭いユニフォームを3年間私たちが洗濯してきたんだからね。感謝してますよ。だったら明日も頑張ってね。あう、任せとけって。みんな3年間どうもありがとうございました。あ、何よみんな急にマネージャーにとっても最後の試合だもんな。こうして洗ってもらうのも最後かもしれないじゃん。もっとも姉子は翼くんのユニフォームをずっと洗い続けるのかな。バカー。中澤さんに監督さんからお電話がかかっておりますけど。はい、はい、中澤です。そっちは変わったことないか。はい、みんな明日の準備をしています。そうか。監督、翼くんの具合どうなんですか。監督。お、う翼は大丈夫だ。念のため今日はここで休ませるが、明日は試合にも出られそうだ。翼くん、あの翼の具合どうだって。翼くん、もう少しじゃ、小次郎。負け犬になってたまるか。俺はもう嫌だ。翼に負けるのはもうたくさんだ。どうすればいいんだ、キラ監督。
教えてくれ。いいな、みんな。ああ。監督、お話があります。なんだ？これはみんなで話し合った東邦サッカー部員全員の意見です。そのつもりで聞いてください。明日の決勝、ヒューガキャプテンを試合に出してください。この意見が取り入れてもらえないなら、俺たちは。キャプテン。北爪監督、これを受け取ってください。何？これはヒューガさん。キャプテン。ヒューガさん。決闘場。今夜8時。まさかヒューガさん、本気で決闘。どうする、止めた方がいいんじゃないか。ヒューガさん、何をするつもりなんですか。え、何？おう、ヒューガ。キャプテン、本当はこんな真似死んでもしたくない。でも言っておきますが、これが俺のできる限界です。お願いします、どうか俺を試合に出してください。ヒューガ、顔を上げろ。ヒューガ、私は今まで自分の信念のもとにお前たちを指導してきた。そしてその信念はただの一度も曲げたことはない。それが私の誇りでもあり、私の指導の基本だ。その信念に基づき、私はお前を使わんと決めた。信念が変わらん以上、その決定も変わらん。監督。分かったな、ヒューガ。そうですか。信念だかなんだか知らねえが、そういうことなら仕方がない。キャプテン。俺は必ず明日の試合に出る。あんたをぶっ飛ばして、力ずくでも明日の試合には出てやる。東邦はあんた一人のもんじゃねえんだ。この。待ってください、キャプテン。監督も待ってください。お前ら、お前たち。この通りです、監督。ヒューガさんを試合に出してください。お願いです、監督。キャプテンを出してあげてください。お願いします、お願いします、お願いします、お願いします。ヒューガさんを出してください。お前たちはそんなにまでヒューガを、あのプライドの塊のようなヒューガが土下座までして、そしてチームメイトもヒューガをこれほどまでに慕っているとは。チームを引っ張るだけの人間的魅力が小次郎にはあると信じています。しかし私は、私の信念でヒューガを使わんと決めた。その信念を曲げるわけには。誰かボールを一個持ってこい。え？東邦はヒューガ、お前抜きでもここまで勝ち残ってきた。その原動力となったこの3人から得点できたらお前を試合に出そう。ただし、この3人が手を抜いた場合は出場は認めん。確かに監督の目はごまかせない。本気で行きますよ、ヒューガさん。キャプテン、俺はキャプテンを信じているぜ。だからここは俺の全力を出してゴールを守らせてもらう。俺は試合に出る。このタイガーショットで翼を倒すんだ。何？キャプテン。
翼と同じセンターサークルからのシュート。それに若島津が一歩も動けなかった。明日の対南下戦スターティングメンバーを発表する。ゴールキーパー若島津。はい。ディフェンダー今井、川辺、高島、古田。はい。ミッドフィールダー島野。はい。小池。はい。松木。はい。沢田。はい。ツートップのフォワードは右に反町。はい。そして左のフォワードは日向小次郎。はい。翼、これでお前と戦えるぜ。